ある男性が道で子猫を発見しました。放置されて長いような姿でした。男性は迷うことなく子猫を抱き上げ病院へ走りました。脱水と栄養不足ですぐに治療を受け、家に連れて帰りました。まずは濡れタオルで汚れを拭き取り、次の日病院できれいにお風呂に入れてもらうときれいになるのがわかるのかおとなしい姿です。少しずつ回復し、ご飯もよく食べ、飼い主とじゃれ合い始めます。すっかり回復し、おもちゃでも遊ぶようになり、あの日の小さな縁が今ではかけがえのない家族になりました。